はい、どうも、白熊先生です。今日はですね、あの大人気俳優菅田将暉さんがですね、今度アルバムを出すことになりました。で、そのアルバムの収録曲が発表されて、それを見た結果、一ロックファンね、菅田将暉ファンじゃないですよ、僕はロックファンとしてちょっと思う複雑な感情をお話しさせてもらいたいと思います。まずですね、今回の菅田将暉さんのアルバムなんですけども、まあ、菅田将暉さん自体は曲とかは作れないですから、収録曲っていうのは提供、誰かが作った曲を提供されて入ってるんですね。で、そのメンバーを見た時に、これロックファンからするとですね、結構豪華な布陣だったんですよね。例えば雨ざらしの秋田博夢で、忘れらんねえよの柴田、黒猫チェルシーの渡辺、シンガーソングライター石崎ひゅーい、そして、まあ、ちょっと今もなくなってしまいましたけども、代表曲、当時の代表曲であるフジファブリックの志村が作った茜色の夕日とかで、当然ですね、ちょっと前にコラボした米津玄師さんとの曲、灰色と青っていう曲がありましたよね。あれの曲、まあ、いわゆる米津玄師が作った曲も入ります。まあ、そういうわけでして、いわゆるですね、すごくロックファンとかからすると豪華なアルバムなんですよね。あの人もあの人もあの人も楽曲提供してるよみたいな、まあ、多分菅田将暉ファンくらいの、まあ、あんまり音楽とかそこまで聴かないよくらいの人からすると、まああんまり知らない人たちだとは思うんですけど、で、それをした時に僕が思った何かっていうと、これ菅田将暉のアルバムじゃなくて、普通にこの人たちでコンピレーションアルバムとか作ってくんねえかなって僕ちょっと思っちゃったんですよね。なんかそっちの方が見るよみたいな、はい。まあ、こんなこと言うと菅田将暉ファンから怒られるかもしれませんけど、だって実際問題ね、そのバンドの人たちも菅田将暉の声を気に入って、菅田将暉さんにだったら提供したいってことでちゃんとねやってるわけだから、まあ、それ全然問題ないことだとは思うんですけど、まあ、でもやっぱりちょっとロックファンからすると、別に菅田将暉じゃなくてもお前たちでやってくれていいよみたいな、そっちの方が俺聞くよみたいなことは思っちゃったんですよ。うん。まあ、ただですね、やっぱり菅田将暉を経由することによって何がいいかっていうと、まあ、単純に死ぬほど売れるってことなんですよ。だってアルバムが売れないわけないじゃないですか、今の菅田将暉が曲を出して。まあ、だから今言った雨ざらし、忘れらんねえよ、黒猫チェレシー、石崎ひゅーい、ね、フジファブリック、今いろいろ言いましたけど、いろんなバンド言いましたけど、このどのバンドが普通に自分たちで曲を出すよりもね、菅田将暉を一回経由、菅田将暉に楽曲提供して菅田将暉に歌ってもらった方が、まあ、絶対に枚数としては売れる、売り上げとしては絶対勝つわけですから、っていう風に考えると、まあバンド側からしてもすごくメリットはあるのかなとは思うんですけど、まあ、でも何度も言いますけど、それも含めてなんかちょっとな、複雑な気持ちにはちょっとなっちゃいます。まあ印税が入ってね、彼らが潤えばことを考えればいいんですけど、でもなーっていう、自分たちの曲で売れてほしいし、出してほしいなっていうふうに僕はシンプルに思ったって話です。まあ、そんなわけですね、この話にちょっとでも共感してくださった方、よかったら高評価、チャンネル登録お願いします。どうもありがとうございました。